はいどうも皆さんこんにちは、渡辺です。今日はですね、リアルサロンワークで今回のお客様は毛先のパサつきだったりとか、あと枝毛広がりが気になるようなお客様でした。長さは変えずに広がりを抑えたい、パサつきを抑えたいっていうオーダーだった。でカットは長さをとりあえず揃えて、広がる部分の顔周りの部分、あと耳後ろの部分の調節で広がりを抑えてみました。カラーリングも少し柔らかい質感になるような色味を入れて、透明感が出るようにして、あとは必殺技の LED アイロンのトリートメントを使って枝毛を抑えております。では早速動画に入っていきたいと思います。でよろしくお願いします。よろしくお願いします。どうしましょう。今日は、このパサつきと、この引っかかる感じを直したい、直したいのと、なるほどなるほど、長さはあんまり変えずにこうまとまる感じで。わかりました。前髪も切っちゃって大丈夫ですか。ちょっとね、結構パサというか、こう枝毛みたいなのが気になるっていう感じですよね。あとちょっとこう広がってきやすい乾燥とかで。そうです。じゃあその辺ちょっと枝毛の部分切って、で多分量感とかもこの辺量増えてきてるので、この辺ちょっと減らしながら、で髪の毛もちょっと柔らかく、ちょっと透明感あるようなツヤっぽい感じでちょっと仕上げていきます。お願いします。OK です。じゃあよろしくお願いします。これもいいっす。これは初めて見た。これはクルリって言って、くせ毛を綺麗に見せるアウトバストリング。髪の毛のまとまりだったりとか、やっぱりくせ毛って乾燥して見えるので、それを抑えてくれて、髪の毛が濡れてても綺麗に見えますよっていうコンセプトで作られたトリートメント。良い。乾くのやっぱ時間かかりますよね。多分重いな。めっちゃかかります。平気で10分以上かかるですよね。去年教えてもらった冷水、冷水、はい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 、いやあれいい。膝の冷水15秒、そうあれ結構すごいですよね。いやあれいいですよね。もうこの時期お風呂上がって10分以上かけてると汗だくになるんですけど、あれやると汗垂れてこない。いやでも本当そうですよね。いや本当本当、膝裏冷水は結構あれ扱います。あれ本当いい。冷たってなりますけど、で今ちょっと半乾きなんですよ今。LED のアイロン、これを入れます。なんですけどトリートメント、まさきのトリートメントつけて、はい、LED だとジュってはなんないんだ。なんないです。ちょっとジュってなったらすいません。普通のアイロンだと、あ全然なん、あ普通のアイロン絶対ダメです。そうですよね、はい、これちゃんと専用のやつ。なるほど。ちょっとパサつきが出るじゃないですか。毛羽立ちみたいな。出る出る。あれがなくなります。ジュってなんないですよね。なんない。触ってみてください。あったかいのです。光のあの熱が。確かに。じゃまだもうちょっと、まあの乾かさないとは分かんないですけど、なんかね綺麗になってるように見えません？見える。はい。トゥルントゥルン。トゥルントゥルンだ。そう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 。LED ですか。よし。でこれはもう終了で乾かす。なんか違いますか、それで。あーすごい、確かに。まっすぐ、そして。まっすぐ、まっすぐっていう、まあなんかどうなんだろう。まあなんのかな。結構ね、こう、うねうねになるんですよ、乾かすと。ここの感じはあるかもしれないですね。本当にね、ちょっとしたことなんですけど、すごい。で、加えるだけでやっぱ髪って綺麗になりますよね。すごい。うろうしないで、これはすごい。
ちょっと毛羽立ちが本当になくなってると思います、うんうんうん、ちょっと柔らかになってると思います。なんかしっとりもっちりしてる。確かに確かに。やっぱじゃあ毛先の部分はそんなに切らないで、毛先切らないでちょっと整えるぐらいで髪の毛の質感を変えるようにしていきますね。洋館とかも違いますよね。違うと思います。アイロンを入れる前とかも塗っても大丈夫、うん、だから結構スギとか乾燥とか気になるので、アイロンを巻く前に入れる前にオイルとかでやった方が綺麗に出たりするんですけど、だからそういう人にはこのオイル使えるな。で僕基本的に匂いと質感これ好きだから、うん、匂いめっちゃいい。めっちゃ綺麗ですよね。すごい。綺麗ですよね。めっちゃ綺麗。ありがとうございます。はい。はい、ということでこんな感じで、仕上がりました。こういったね、お客様のオーダーって結構多くて、髪の毛の長さは変えたくないけど質感を変えたいだったり、パサつきだったりとか綺麗に見せたいっていうオーダーも結構多いですので、よかったらぜひお悩みの方ご相談してみてください。概要欄に僕のインスタグラムのリンクを貼っておきますので、そこから DM をください。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録とコメントもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。